アリスチャンネル、どうもアリスです。はい、ということで今日も撮っていこうと思いますが、今日はゲコはい、カエルちゃん紹介していきたいと思います。いや、カエルは私も飼うまではねそんなに好きじゃなくって飼ってみたら意外と可愛かったので、どんどん増えていったっていう子たちなんですけど、今回の動画を見てちょっとでも可愛いなと思っていただけたら嬉しいです。はい、ということでそれでは早速 Here we go。 はい、まず1人目はこの子、丸目タピオカガエル、バジェットガエルちゃん、パピコになります。今流行りのねタピオカっていう名前がついているんですけど、名前の由来は諸説あるらしく、タピオカラカンっていう仏像に顔が似ているからとか、あと目がタピオカに似ていたからとか、あとは怒って体を膨らませるみたいなんですけど、その膨らませた姿がタピオカに似ていたからとか、はい、ちょっといろいろあるんですが、どれが正解かは分かりません。はい、ただ顔が可愛いことは確かで、上顎に2本牙があるみたいです。で、生息地は南米を中心に生息しているみたいで、だいたい体長が10センチぐらいで、寿命はだいたい10年ぐらいと言われています。性格はね、獰猛な子が多くって、共食いとかもするみたいなんですけど、うちのパピコすごい性格がいいくて、怒ってる姿も見たことないぐらいなので、いつか怒ってる姿が見れたらいいですね。はい、ということで次の子に行ってみましょう。はい、続いての子はこの子たち、クランウェルツノガエルのアプリコットウェルちゃんと、こっちノーマルのベルちゃんです。なんで外向いてんのこの子たち今女の子にすごい人気の子たちになります。生息地はパラグアイとかボリビアみたいで、待ち伏せ型のカエルちゃんになります。だいたい大きさが7センチから12センチぐらいで、寿命が10年から15年ぐらい生きるみたいです。ベルツノガエルもこういうツノガエルの中で有名なんですけど、ベルツノガエルよりもこの目の上の突起が長くって口が尖っているのが特徴的な子になります。はい、とにかくボテッとした体とこのフォルムが可愛いですよね。ちょっとずっと後ろ姿だけど。はい、続いての子に行ってみましょう。はい、続いての子はこの子、アフリカウシガエルのボーちゃんです。アフリカウシガエルはアフリカの中部から南部に生息する子みたいで、だいたい大きさが14センチから20センチぐらいになるみたいです。で、カエルとしては珍しく、オスはねメスよりも大型化して最大で24センチにまでなる子です。でっかいよね。性格はね非常に貪欲な子が多くって、しばしば共食いも行うみたいなんですけど、うちの坊ちゃんはいい子かなね。ちょっとお尻しか見せてくれないけどはい、ということで続いての子に行ってみましょう。はい、続いての子はこの子、ミヤコヒキガエルのミヤコさん、かっこ仮です。ミヤコヒキガエルは宮古列島に生息する、日本のカエルちゃんになります。おちっこした。サトウキビ畑なんかの耕作地によくいる子みたいです。で、体の大きさがオスだと6センチから11センチぐらいで、メスだと約8センチから12センチぐらいの大きさになる子らしいです。とにかくこの背中のイボイボとこのフォルムねが某アニメに出てくるカエルみたいですごいかっこいいよな。
はい、お顔はねすごい可愛い顔をしているんですけど見せてくれないね。はい、ということで続いての子に行ってみましょう。はい、最後はこの猫ハウスに暮らしている子たちを紹介したいと思います。この子、靴はアメガエルの男の子ゲコゾウと、こちら女の子のゲココです。靴はアメガエルはだいたい大きさが6センチから13.5センチぐらいになる子みたいで、ニューギニア島を主に生息地としているらしいです。で、樹状性の子で普段はこうやって壁に張り付いて生活をしています。とにかくね、私この子たちの顔が好きなんだよね。はい、では次の子に行ってみましょう。はい、最後はこの子たち、緑ヒキガエルのゲコタ、大きい方と小さい方がゲコミです。緑ヒキガエルはだいたい5センチから12センチぐらいなる子で、ヨーロッパ南部とかあとはアラビア半島などの結構幅広い範囲に分布している子たちになるそうです。で、夜行性で昼間はイワシ科などで休んでいるみたいなんですけど、色が灰褐色からオリーブの地色に緑からオリーブグリーンの斑点がこう散りばめられるような模様の子たちになります。意外と可愛いよね。ということでいかがだったでしょうか。ちょっとでも可愛いなと思っていただけたら嬉しいです。はい、紹介があと2回ぐらいで終わるかなと思うので、もう少しだけお付き合いください。はい、それでは今回の動画はこの辺りで終わりたいと思います。今回の動画がいいなと思ったらグッドボタン、そしてまだまだ我が子を見てみたいと思ったらチャンネル登録よろしくお願いします。はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。アディオス、バイバーイ。